こんにちは、アバウトホームのゆうへいです。今回は作業部屋として使っているこちらの部屋を模様替えしていきたいと思います。また使っているものについても少し紹介したいなと思います。YouTube をやっていると撮影機材は増えていくものなんですけど、もうかなり手狭になってきたので、こちらをかっこよくそして使いやすくしていきたいと思います。概要欄の方に目次を貼っています。もし最後だけ気になる方がいましたら、そちらよりクリックしてみてください。まずはテーブルの上から片付けていきたいと思います。この日は仕事の休憩時間に一旦家に帰ってきて、約20分くらいの間で模様替えをしています。急に思い立ってやり始めました。なのでかなり急いでやっています。というのも、僕が仕事から帰るのよりも子供たちが先に帰ってくるので、途中のまま階段や廊下に物を置いているときっと面白がっていたずらをされるので、なんとかキリのいいとこまで行こうと頑張っています。こちらはゴドックスのビデオライト。照明ですね。ただちょっとでかすぎて邪魔なので一旦解体しようと思います。よし、取れた。続いてシェルフに飾っていたものや置いていたものを下ろしていきます。 IKEA のアームライトを取り外しています。無印のユニットシェルフを解体してまた組み直すのが大変なので、このまま移動させようと思います。はい、毎度おなじみクッションを使っています。結構重たかったです。Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me.I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down. 廊下に置いていたものを元に戻しています。My eyes were closed. Now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high.Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. テーブルは3枚の板を固定しているんですけど、今回はこれを少し解体して形を変えたいと思います。clear as day, and I just wanted to
say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. 時間が来ました。でもなんとか切りのいいところまでできたので、残りはまた後からやります。子供たちを寝かしつけて、また夜の再会です。ご覧の通り、今回は L 字でデスクを組んでいこうと思います。これがちょっと長すぎる。ということでカットしてきました。これなら大丈夫。固定していきます。よし。イメージ通り仕上がりました。強度も大丈夫そうです。ちょっとぐらつくので土台の位置を再調整。大丈夫そうです。もし本当に重たいものを置く場合には、土台と天板は必ずくっつけた方がいいです。続いてケーブル問題。なかなか大変なんですけど、こういう部分をしっかりとやっていかないとインテリアを壊してしまうので、ちゃんとやっていきたいと思います。天板につけるか、サイドに取り付けるか、悩んでいます。結局、ケーブルボックスを使うことにしました。続いて IKEA のアームライトを取り付けていきます。100均に売っていたケーブルホルダーを使用したんですけど、これはいまいちでした。後ほど改善しようと思います。棚がぐちゃぐちゃになっているので整えていきます。使うもの以外にも結構
ものがあるので、使わないものは一番上に置いてしまっています。撮影機材を置いていましたが、今回はこちらを見直そうと思います。本を置いてはみましたが、ちょっとしっくりこなかったので元に戻そうと思います。もういい時間になったので、今夜はここまでにします。後日、部屋を整えました。こちらは普段使っているガラスのフラワーベースです。花を飾っていなくても大小を整えることで結構様になります。こちらは質感の面白い陶器と磁器の鉢。植物を飾ったことはありません。ただのオブジェとなっています。すごく気に入っているのが市川武人さんのガラスドームと柿です。ガラスドームの中央にはドライフラワーが刺せるように穴が開いています。ボールの中にはユーカリのドライフラワーを入れています。こちらは林志保さんの柿です。案の定オブジェとして使っています。ファットラバのボールと今は枯れてしまった鉢を置いています。本や書類のように色のついたものはあまり見せたくないので、こういうファイルボックスを使っています。黒いボックスの方は木目調のシールを使って少しアレンジしています。こちらは無印のものです。今回組み直したデスク、個人的にはなかなかいい仕上がりになったと思います。こちらはジータという自動で開閉するゴミ箱です。結構使いやすいです。デスクの横のカラーボックスの中には普段使っているものを置いています。撮影機材のガジェットや、ペンやノートやそういうものを置いています。作業をするときはパロサントを焚いているので手の届くところに置いています。ただちょっとチャッカマンが派手なのでこちらの中に隠しています。IKEA のアームライトはデスクを照らしたり壁を照らしたり光の向きを変えれるのですごく便利です。こちらを使って俯瞰撮影や自撮りをすることができます。本も少しだけ置いてあります。ただほとんどがインテリア雑誌です。こちらは防湿庫。僕はあまりレンズを持っていないのでこれで足ります。また充電も行えるようにしたんですけど、まだ改善が必要なので今後良くしていきたいと思います。今回はこんな感じに仕上がりました。こちらは次回の動画です。そうです。まだ終わっていません。今回の模様替えにあたって色々と買い足しました。まだデスク環境としては整っていないのと、今回課題が結構見つかりました。それを改善していこうと思います。本日も最後までご視聴くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。